皆さんこんにちは。この動画ではこれまで看護留学について受けた質問をもとに、留学を成功させるために大事な日本でできる準備についてお話しします。それは日本での看護経験について。私はアメリカ・ハワイ州にてファミリーナース・パクティショナーをしている三浦美希です。そして JANP プロジェクトという日米看護教育のプロジェクトの創始者でもあります。私は日本生まれ、日本育ちで、日本の看護大学を出て、そして日本の大学病院で性看護師として経験を積んでから、25歳でナースプラクティショナー、NP になるために渡米しました。そして今ではアメリカ・ハワイ州にて NP として勤務して8年ほどとなります。この動画では実体験をもとに、看護留学をして NP としてアメリカでキャリアを積んでいくためのポイントについて話したいと思いますので、最後までご覧ください。まず一つ目によくある質問は、日本で看護の、経験を積んだ方がいいのか、また看護の基礎教育を日本ではなくアメリカで得た方がいいのかということです。これはね、人によって意見は分かれると思うんですけれども、私自身は日本で看護の基礎教育を受けて、そして性看護師としての経験を積んで本当に良かったなと思っています。その理由としては、母国語の日本語で医療や看護の基礎をきちんと学べたこと、海外の大学に日本の高校を卒業してすぐに行っても、やっぱり英語という壁があって、プロの英語のレベルに到達するまではやっぱり何年もかかります。ですので、アメリカの大学の授業の内容がなかなかわからない時期もあると思います。特に看護の世界では医療の専門知識を学びますので、やっぱりその学ぶ内容が難しくなります。私自身、日本で育った者としては、英語は得意な方だと思っていたんですけれども、高校卒業してすぐにアメリカの大学に行って、その授業の内容を完璧に把握してちゃんといい成績を残せたかというと、そういった自信は正直ありません。また今は、パンデミックによって医療者の需要が非常に高いので、状況は違うかもしれませんが、私が渡米した2010年の頃には、一般の性看護師ではワークビザやグリーンカードは取得できず、その理由で日本に帰国した人を何度も見ています。アメリカの看護大学を卒業して性看護師の、免許をこちらで取得しても、その後アメリカに残って看護師の経験を積むことができるとは必ずしも限らません。これも実際に日本からアメリカに留学して看護大学を修了後、ビザの関係で性看護師としてのやっぱり就職先が見つからずに日本に帰国せざるを得なかったケースも実際に見ています。自分のキャリアの目的が、目標が NP になることである場合、性看護師としての経験、特に急性期領域での経験は非常に大事になってきます。でもせっかく苦労してアメリカの看護大学を出ても、やっぱり現地で性看護師として勤務できず、実体験を積めないのではあまり意味がありません。そして、日本に帰国したとしても、やっぱりそのまますぐに日本、アメリカの看護免許を使って日本ですぐに性看護師として働けるわけではないので、日本では日本の性看護師の免許を取らなきゃいけないので、結局やっぱりアメリカで性看護師の免許を取っただけで、もし帰国となってもまたそれはそれで難しくなります。一方、日本で看護教育を受けて、そして日本で就職する場合、日本人なのでビザなどは気にすることはありません。また以前の動画で話した通り、留学を成功させるためには、資金の準備が非常に大事になってきますが、日本で勤務している際に、その貯金もできます。また母国語で語学の壁がなく、医療や看護の基礎を学ぶこともできます。確かに日本とアメリカで看護教育の違いもありますし、またいつかは医療英語を学ばなくてはならないんですけれども、それは日本で性看護師として経験を積んでから留学した後にも学べます。私は NP プログラムの大学院に入る前に、下準備としてアメリカの大学に編入したことでこれを達成できました。もちろん英語、特に医療英語を身につけるのは簡単ではないんですけれども、
まあ、日本で看護師としての経験があって、日本語で の医療専門用語とか日本医療の知識がベースとしてあって、まあ、言葉を覚えるときにきちんとしたイメージがあるので、そういった意味では英語を身につけるのが早くなったかなと思います。また文化の違いなどはあるにせよ、やっぱり人間の体は基本的にどの国でも一緒。まあ、日本の看護大学で学んだこと、特に日本の大学病院での勤務経験から学んだことは、アメリカの NP 学生になった時にとっても役に立ちました。まあ、日本の医療はアメリカに比べて医療成績がいい点もたくさんある通り非常に優れているので、日本での経験はとても役立つと思います。では何年の性看護師の経験が必要なのでしょうか。これは人によって違うと思いますが、最低でも 2,3 年はあった方がいいかなと思います。私の場合、アメリカの NP プログラムに入学する前に日本の大学病院で2年経験して、またアメリカでプライマリーケア領域にて性看護師として3年経験を積みました。じゃあなぜ日本での経験が2年間だったかというと、ただ単に、2年が限界だったからです。小さい頃から父 の影響でアメリカに留学することを考えていたんですけれども、その決断はやっぱり日本の看護大学に在学中に、さらに強くなりました。そこで日本の看護大学を卒業後すぐにアメリカに行くのか、日本で経験してから行くのか考えましたが、日本で経験をした方が母国語で看護の基礎を身につけることができると思って、日本の大学病院に勤務することを決めました。そこで留学したい、うずうずしている気持ちを抑えて、じゃあ2年なら我慢できると思い、自分の中でその下積み準備期間を決めました。その当時はやっぱり20代前半だったので、2年ですらも本当に永遠のように感じました。日本での勤務経験はね、病院での勤務経験は辛くも楽しかったんですけれども、市長さんとか先輩たちにもとってもよくしてもらったんですが、やっぱりその当時は早くアメリカに行きたいという気持ちから、2年であったらなんとか我慢できる、2年だったらなんとか先が見えるということで、自分にとってはちょうどいい期間でした。ただ今冷静になって考えると、もう1年日本の大学病院に行ってもよかったんじゃないかなとも思います。性看護師2年目になってやっと看護実践が把握できてきて、もう1年あったらもっと医療や看護について深く学べたのではと思います。看護の経験はやっぱりあればあるほどいい。でもやっぱり特に女性としては結婚したり家族ができたりするとなかなか自分の行きたいところに移住する自由がなくなる可能性もあるので、そのタイミングはやっぱ難しいですね。ですので最低 1,2 年の、日本での急性期領域での経験があるといいと思いますが、もちろんね、さらに長い経験があってももちろんそれはいいと思います。で、実際に多くの NP プログラムは入学前に最低数年の性看護師の経験があることが好ましいと言っています。例を挙げて言うと、名門の University of California San Francisco の、ファミリーナースプラクティショナーのコースの入学には性看護師としての経験は必須とされていて、その上で最低2年の性看護師の経験が好ましいとされています。で、3つ目の質問はこれもよく聞かれる質問で、 NP になるための下準備として日本の病院で性看護師の経験を積む場合、どういった病棟領域での経験が好ましいですかという点なんですけれども、まずはっきり言えるのが急性期領域での経験、つまり病院での勤務が大事だと思っています。私は日本での経験のほかにアメリカでプライマリーケアでの性看護師の経験を3年ほど積んだんですけれども、その経験はね、プライマリーケアで診療する NP としては非常に役立ちました。でも NP になるにはプライマリーケア、つまり外来だけでの、経験だけだとちょっと難しいと思います。というのも NP として診断治療をする際に病状を見逃したりとか悪化したらどうなってしまう可能性があるのかといったような最悪のシナリオを想像しにくくなるからです。実際に私が NP プログラムに入学している間、ICU や急性期病棟で経験しているクラスメートと、老人看護施設など、急性期ではない領域でしか経験していないクラスメートもいろいろいたのですが、やっぱりその人たちのちょっとレベルの差は明らかでした。
まあ、もちろん老年看護もすごく大事ですが、まあ、その経験がその病院経験にプラスしてあることはもう素晴らしいこと。ただやっぱり病院急性期での経験がないっていうのは、結構 NP としての基礎に大きく影響すると思います。まあ、もちろん個人差はあると思いますが、患者さんがやっぱり危篤になったりとか生命の危機になる場面に接したことのない NP は、まあ、一般的にちょっと危機感が低くて危ない医療の提供の仕方をしている人も、まあ、中には見受けます。まあ、再度言いますが、これはまあ個人差であるので必ずしもではないですけれども、私自身急性期そして集中治療の領域で勤務した経験が NP にだってとても役立っているので、急性期での経験を積むことをお勧めします。ではどの病棟で勤務した方がいいのか。まあ、私の場合もともと小児 NP になりたいと思っていたので小児科および小児 ICU の病棟で働いたんですけれども、まあ、もしねファミリーナースプラクティショナーになるのでしたら対象となる患者さんは本当に幅広いので、まあ、特にこの病棟でなきゃいけないっていうことは特にないと思います。まあ、私が日本で就職活動したのは十何年前なので、まあ、今は違うかもしれないんですけれども、まあ、配属先の病棟っていうのはなかなか自由に選べないのが基本ではないのかなと理解しています。まあ、私は希望通り小児科希望を、ね、小児科として出して、まあ、希望通りの病棟に勤務できたんですけれども、まあ、希望以外の病棟に配属された、まあ、その当時の同期もいました。ファミリーナースプラクティショナーになるとプライマリーケアであれば、まあ、基本的にどの領域でも診療できるのでまあ、この時点では、領域に特にこだわらず、まあ、むしろ自分の興味のある領域にした方が、まあ、学んでいるその情報の吸収率も早くて、まあ、楽しんで経験を積めるのではないかなと思うので、まあ、自分の興味のある病棟に勤務することがいいのではないかと私は個人的に思います。皆さんこの動画は面白かったでしょうか。今後も実践的な看護留学の戦略法について動画を作りたいと思いますので、チャンネル登録とそして、ベルボタンのプッシュをお忘れなく。また NP についてやアメリカの医療についての動画も配信していますので、ぜひそちらの方もご覧ください。では See you next time.